リーブオイルです。これで冷凍の今回、コロッケですね。できたんですけど、これで成功するか。うまい。素直に油で揚げるかどうか迷うくらいには美味しいです。十分なら。
うわ
うわ水が焚き火に向かってもろにかかって焚き火消えましたね。うわ、うめえ。